いつものように、この運動器具ですね。これの、この部分使って、あとそれと、この上の、ステンレスの部分、これを使って小さめの焚き台を作ろうと思います。まずはこれを割らしますと。この場でも使える。この筒の部分、これを使いたいので、ここでカットしますね。はい、切れました。軽く削ってきました。80個。こんなもんかねと。これだな。ネジを切っちゃいますね。よっしゃ。おお、これだ。おお、こっちまですっげえ綺麗。380。240。
した。かな。30。これをカットして引っかかりにします。わかりました。